今ただいま欠場中の夕張キャンプの武田です。この度は、自分の不注意で起こした事故でこのような欠場になってしまい、皆さんにはご心配ご迷惑をおかけしましたことをここでお詫び申し上げます。すみませんでした。怪我の状況ですが、右膝の前十字靭帯および、内側靭帯が、断裂の疑いもしくは断裂しているという、診断でして、ちょっといろいろ考えたところ、手術とかをせずこのまま治療を続けて復帰を目指すことになりました。まだ1ヶ月ちょいしか経ってないんですけど、だいぶ回復してきて今は普通に歩いて、生活することができています。ちょっと復帰時期は未定なんですが、なるべく早くリングに戻ってまた皆さんの前で、激しい試合をできるように頑張りたいと思います。デスマッチファイターなんで、超人的な回復で、皆さんの前に戻れればと思いますので、その時はまた温かい目で見守っていただければと思っております。よろしくお願いします。